ービースタリオン3、凱旋門賞、RTA、ゆっくり実況プレイ、始めるよ。早速スタートです。まずは、初期繁殖牝馬を厳選します。牧場の名前はいりません。右枠の繁殖牝馬が出るまで、終了と最初からを繰り返します。今回は運よく、2回目で、竹のマジックが出ました。待ちかねえは清水を種付けし、3区の誕生を、待ちます。この、最初の厳選も、運が悪いと、5分以上かかることもあります。なので、基本的には、2分程度で諦めて、再挑戦しています。4月になったら、受胎の確認をします。ついに3区の誕生です。早速名前を付けます。終わりましたら、再び、待ちかねえは清水を、種付け、して。まあ気を取り直して、グレートローマンでも付けましょうか。そしたらここで、3区を確認して、売却します。これを、1億円以上貯まるまで、繰り返します。この3区の売却で、1億円以上達成です。念のため、ドナドナは続けます。資金不足になることもありますからね。それでは、この資金を持って、セリ1に向かいます。目的は、10月から3月までの、繁殖牝馬のセリです。ただ、このセリ1が問題で目的の馬が出てくるかどうかは、ランダムです。多分。同じのがよく出てくることもあれば、いきなり目的の馬が出ることも。また、ラインナップがなかなか変わらず、一月後に見ても同じ馬がいたりします。一応、自分でセリに参加すれば、その馬はいなくなるのですが、最初に必ず自動で自分が入札することになり、他に入札がないとキャンセルすることができず、自分で購入することになります。するとお金が足りなくなり、目的の馬が買えなくなります。なので、今やっているように、2週間に1回確認をして、目的の馬が出てくるのを待ちます。多分、これが一番早いと思います。
あくまでも、多分ですけど。ついに、念願の、リーデンベイルを発見したぞ。それではセリに、行くぞー。やばいパターンですね。1億超えもあるで。あ。ここで入札。なんとか購入できました。あのまま 1.5 億超えもよくあります。4月まで一気に行きまーす。それでは、リーデンベイルに、アスワンをつけます。この配合で、スピードとスタミナを兼ね備えた馬を生産していきます。ドナドナは、もう少しだけ続くんじゃよ。来年の4月まで飛ばしまーす。さて、リーデンベイルは、ちゃんと受胎しているようですね。ドナドナも OK？ これで最後ですね。春は別れの季節ですね。向こうでも、元気でな。ここからは、いよいよ、凱旋門賞を狙う馬の生産です。凱旋門賞を勝つには、相当のスピード能力が必要です。スタミナも必要ですが、これは、コメントが出れば合格でしょう。この配合は、スピードの爆発力が、特にすごいです。スタミナの付きも悪くないので、この RTA 向きな配合です。今、3区の売却価格が、5000万を超えていましたが、おそらく、成長型が早熟ですね。このゲームは、売却価格で、スピードと成長型が、大体わかります。まあ、この辺の説明を始めると、すごく長くなりますし、そもそも、ないです。基本的に一発勝負ですからね。ちょっと早送り。3区が3歳になったので、能力コメントを確認します。早熟は予想通りですが、丈夫なのはいいことですねー。あとは、スピードと。気象なんですか？スタミナなし。ダメみたいですね。だんだん厳しくなってきました。牝馬の名前は考えてなかったので適当につけて、すぐにまたアスワンを種付け、あ。まあ、功労馬ですし、1年くらい休ませても、ね。売却価格、3400万か、これはなかなかいいですね。どんどん月をめくって、能力確認をしましょうか。一応、種付けをしてますが、そろそろタイムがやばいです。予定タイムよりも、すでに3分以上遅れてます。さて、能力は、スピード、気象難なし、スタミナ、これはいけそうですね。ちなみに96と違って勝負根性はなくても大丈夫です。足元の不安もないようです。
成長型の確認をします。普通だな。いよいよ入球して調教を開始するぞ。ここから先は単調な調教シーンだけなので、パパパと8倍速編集して終わりにしたかったのですが、このゲーム調教関連で致命的なバグがあります。なので2倍速で流しつつ、バグの解説を簡単にですが入れることにしました。早すぎるとどんな調教してるかわからなくなりますからね。そんなもんいらねえという方はパート2に進んでどうぞ。残りは9割方調教シーンだけですからね。まずは馬体重回転バグです。攻略本でも紹介されてましたね。これは馬体重が256キロより少なくなると、最大値である766キロまで増えてしまうバグです。リーデンベールありがとな。これを利用してたくさんの調教を積むことで異常に強くなれるというのが攻略本に書いてある内容ですね。ただ実際にはこのバグだけを利用したのでは強くなりません。限界を超えて強くなるには木曜合わせいっぱいバグを使います。これは馬体重回転バグとは関係なく使えます。むしろ気をつけないと知らぬ間に使っていることもあります。例えば芝合わせいっぱいを木曜日に行うだけでスピードの限界値が上がります。芝をダートに変えるだけでスタミナの限界値も上がるよ。通常のスピード値の限界が127に対して、この方法を使えば200を超えますからね。 RTA やブリーダーズカップをやってる人には致命的なバグと言えるでしょうね。まあ通常プレイでは木曜に合わせいっぱいで調教なんかしたら故障が頻発しますからね。ゲームに慣れてくると自然と使わなくなりますがね。そう考えると、あの故障率の高さはこのバグへの対策だった可能性が。これにて簡単ですが調教関連バグの解説終わり。時間余りましたね。それじゃあここまで我慢してみてくれた視聴者の皆様のために、大人気アニメを放映しようと思ったのですが、私の方が耐えられなかったので、デビュー前の調教方針でもお話ししますかね。調教ではそれぞれ右枠のような効果を得られます。またレースではスピードと気性が成長しますので、基本的にはダート調教に合わせ調教を混ぜてスタミナと根性を鍛えていきます。ダート調教は強めで30回以上、合わせは15回くらいすればいいでしょう。合わせの回数が少なめですが調子合わせで使用しますから、デビュー前はこれで十分でしょう。残りは芝単走の強めと一杯を馬体重と相談しながらやっていきます。この時、木曜の調教は、なるべくやらない方がいいです。そんなに回数やらなくても、大丈夫ですし、故障のリスクが、高くなりますからね。そろそろ、デビュー前の調教も終わります。レースは、G1 以外は短めの距離で、芝のレースを使います。距離が長いとレース時間が伸びますからね。一応 RTA ですし、お寿司時間短縮を狙っていきます。まあ G1 は 2000m 以上のレースを2つ以上っておいおい、12月1周目が 1200m で一番短いだろ、なんで飛ばしてんだよ。この後芝の新馬戦が少なくなるんだぞ。まあいいか。
この2周目にも、芝の、1600メートル線がありますからね。400メートルの差なんて、誤差だよ誤差。気にすることな。おいふざけんな、何飛ばしてんだよ。ああもうめちゃくちゃだよ。ローテク見直しだよ。だいたい調子が落ち気味だろ。さっさとレース出ないと、勝てるレースも勝てなくなるだろうが。今頃遅いんだよ。焦ったってもう戻ってこねえんだよ。まあ、気を取り直していきましょう。誰にでもミスはありますからね。うん。なんか、2000メートルの未勝利戦に出ようとしてましたけど、1200メートル戦に比べて、30秒ほどロスしますからね。しかし、あれですね。もうちょっと、新馬、未勝利戦の番組があってもよかった気がしますね。ゲームなんだし、その辺の幅があってもいい気がします。ただの言い訳ですけどね。今やってるのが、ダート、合わせ、馬なりを使った、調子コントロールですね。これができないと、調子をレースに合わせるのが、非常に難しくなります。また番組表見てますね。ミスを引きずっているようです。小倉の未勝利戦に出ます。そろそろローテがギリギリですからね。このあたりから、映像に乱れが生じます。次回パート2冒頭からだいたい、30秒ほども乱れております。大変申し訳ありません。今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。ダビスタ3、凱旋門賞 RTA パート2、始まるよ。前回は、まあ、いろいろありましたが、なんとかデビュー前まで来ました。小倉へ入厩し、騎手を決めたら、いよいよデビュー戦です。騎手は、村本さんで行きます。未勝利戦は、誰でも勝てるでしょ。この時期なら、妙に強い馬もいないですからね。それでは、レース2号。いきなり出遅れましたね。まあ、ちょうどいいハンデでしょう。こっちは、凱旋門目指してるんでね。こんなところで負けるわけないです。視聴者の皆さんには、直線での圧勝をお見せしますよ。さあ来い。来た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 。あれ、そこ前開くの？おい、ブロックされてるじゃねえか。おいこらー、免許持ってんのかこらー。出せー、ここから出してくれー。な。なんじゃこらー。気を取り直して、やるしかないですね。幸い、3周目にも、同じ条件がありますからね。騎手は、まあ、村本くんで大丈夫でしょう。まさか2000連続で、やらかしたりしないでしょう。きっと。それじゃあ、レース2号。おいてめえ、出遅れてんじゃねえよ。2000連続じゃねえか。一体どうなってんだよ。どうすんだよこれよ、この無残な位置取りをよ。こんなんじゃ初勝利になんないよ。やばいよやばいよ。これ負けたら、試合終了だよ。前との差がどんどん広がっていくよ。直線短いのに。もうダメだー。おしまいだー。ああ、またやり直しだよ。今度は牝馬の名前も考えなきゃ。おー、来た。でも、届くかこれ、あと1ハロン。いけー、させー。よっしゃー、もらったー。これが当たり前なんだよ、前走がおかしいんだよ。まあ、あれですね。直線短いとこはダメですね。チャートに書いておきましょう。しかし、ローテーション完全に狂っちゃいましたね。ただ、ここで焦って厳しいローテを組んではいけません。あっさり故障しますからね。最低でも中2周は開けます。本来なら、距離の短いレースを狙っていきたいですが、そうも言ってられなくなったので、合う条件のレースを使っていきます。推薦賞を選んだのは、4月のクリスタルカップを狙ったからです。騎手は変えます。小田部さん、よろしくお願いします。それでは、K
競馬場に行きましょう。この結果が当然なんです。やっぱ小田部さんは違うな。これで、順調ならオークス制覇も見えてきました。ああ、やっぱり調子が落ちてきましたね。まあ、想定済みです。立て直してスイートピーステークスですね。もう、手元の番組表には見向きもしてませんね。本来、こういうミスした時の対処が RTA の醍醐味な気がしますが、そんな柔軟な頭してませんね。RTA 向きじゃないね。困った困った。調子が落ちきらなかったです。スイートピーも無理そうですね。この、調子のコントロールが、結構厄介です。やったからって、必ず調子が戻るわけでもないですからね。どんなに強い馬でも、調子が悪いとあっさり負けますし。そうなると、レース数が増えて、タイムがどんどん悪くなりますからね。調子が戻らなかったので、オークスは、断念するしかないです。予定を変更して、賞金を加算することにします。無理すれば出れるかもしれませんが、そんなことする必要はないです。競走馬の安全が第一です。無事これ名馬。やっと調子が戻ってきました。これでレースに出走できます。今、オークスに登録しようとして、除外が確実と言われました。このゲーム、賞金が足りてないと、出走登録することができません。また、条件線を一つ飛ばして登録しても、大体除外されます。なので、条件線は確実にクリアしなくてはいけません。この仕様も、男性馬を敬遠しなくてはいけない理由の一つです。それでは、駒草賞に出走します。条件戦なので、早送りでどうぞ。不良馬場は良くないですね。出遅れてますし。まあ、大丈夫でしょう。条件戦ですし。ようやく本領発揮です。まあ、こうじゃなきゃ困りますよ。これで条件戦はクリアしました。あとは重賞を勝ちに行きます。ここから先も、重要なのは、調子をコントロールできるかです。この先は、取りこぼしたら、本当に試合終了ですからね。この辺、番組表見直してるのは、現実の競馬の番組表とごちゃごちゃになってきてるからです。記憶力がないとも言います。そもそも、順調なら出る必要のないレースですからね。仕方ないね。調子のキープもできたので、今週のラジオ短波賞に出走します。これに勝てば、今後の G1 出走も確実になるでしょう。今回は、初重賞なので、等倍速で流しましょうかね。それでは、競馬場に行きましょう。強いのもいませんね。盛り上がりに欠けますが。微妙なスタートですが、出遅れよりはマシです。なんでしょうね。
強いはずなのに、安心して見てられない。だいたい、気象難なしで3回も出遅れるなんて、見たことないですよ。レース中は、こんなにじっとしていられるのに、不思議です。今更ですが、この競馬場も直線短いですね。まあ、だからって他に選択肢があったわけでもないですけどね。最終コーナーの演出、割と好きです。よしよし、きっちり伸びてきましたね。うん、これぐらいの競馬をしてくれると、凱旋門も夢じゃない気がしてきます。これで、ようやくまともなローテーションが組めます。初重賞制覇にレコードのおまけ付き。現実なら大騒ぎですね。やったぜ。ここからは、バンバン倍速していきます。もうですね。喋るネタが尽きてますからね。先輩兄貴たちは、あれだけのネタを、どうやって仕入れてるんですかね。ネタ本でも持ってるんですかね。私も文鎮さん、探さなきゃ。エリザベス女王杯を狙いますので、前哨戦を使います。府中牝馬ステークスですね。一応、今でもあるレースです。調子も、うまくコントロールできました。非常に順調です。喋ることがないくらい。前哨戦も倍速です。あ、垂れ幕がありましたね。人気が出てきた証拠です。乗り方任せたら、逃げましたね。ちゃんとスタミナがあればいいですが、正直、逃げは怖いです。やっぱり、スタミナ効きましたね。乗り方の指示は必要ですね。まあ、2着でも特に問題ないですけど、前哨戦ですし。遠征のために、馬体重増やしましたが、増えすぎましたね。加減が難しい。時間さえあれば、コントロールできるんですが、一応、RTA ですからね。タイム短縮しないと。はい。それではエリザベス女王杯に出走します。今回も、初 G1 なので等倍速にします。このレースは、難易度低いです。牝馬はあんまり強いのいないですから。ダビスタのファンファーレも、私は好きです。今は聞けませんけど。スタートしました。サンドピアレストナイトカラーが出遅れました。それ以外はまずまずのスタート。それでは、先頭から見ていきます。先頭は10番、雪のサンライズ。4番、車内カグラが2番手。外から12番、カッティングエッジ。中に2番、いつもビクタス。11番、ホストベガと1番、ナースフライトがこれに続きます。キーはこの位置取り。おっと、ホストベガが上がっていきます。先頭に変わる勢いです。3番、3連3球も上がっていく。キーの2馬身後ろには、9番、キアイドリーム。7番、ミルフィールドスルーが並んで追走。さらに後方4馬身差で出遅れた2頭が続きます。先頭はホストベガ。雪のサンライズが続いていきます。さらにカッティングエッジ、3連3球と続きます。人気のキーは現在8番手。中段よりやや後方にいます。ここで3連3球とホストベガが前に飛び出していった。後続をどんどん突き放していく。その差はもう5馬身以上。後続の馬はまだ動かない。この仕掛けが、最後の直線にどう響いてくるのか。先頭が残り1000メートルを通過しました。ここで3連3球が徐々に後退。オーバーペースか。後続の馬はまだまだ動かない。自分のペースで追走している。さあ、残り800を通過して、後続各馬が差を詰めていく。ホストベガのリードがあっという間になくなっていきます。残り600メートルを今、通過。先頭はまだ、ホストベガ。人気のキーはまだ動かない。直線勝負にかけるのか。最終コーナー回ってついに、ホストベガのリードがなくなった。最後の直線、先頭はナースフライトに変わった。後続との差を広げにかかります。しかし、ホストベガも食い下がる。ここでようやくキーが来た。すごい勢いでやってきた。大外からキーが豪快に差し切った。先頭はキー。残り100メートルを切って、キーがどんどん突き放す。キーが今ゴール、終わってみれば、キーの圧勝でした。キーが、牝馬三冠最終戦、エリザベス女王杯を制しました。
やったぜ。まずは、G11 勝目です。あと一つ。この後は、調子次第で有馬記念、悪ければ天皇賞、春へ向かいます。まあ、結論から言うと、有馬記念は断念しました。調子が戻りませんでした。仕方ないね。なので、天皇賞までの間、1.5 倍速で流しつつ、ローテーションについて、解説します。今回の RTA では、右枠のようなローテで行くつもりでした。凱旋門賞含めて、9戦の予定が、未勝利戦と900万を1戦ずつ。無駄に消化したので、全11戦になってます。今のところは、前述しましたが、飛び級が難しいので、このローテが確実だと思います。早い段階でデビューさせて、3歳ステークスに出ることも考えましたが、いかんせん、敵が強すぎました。サッカーボールとかビア早秀とか、この、ライバル馬の強さも、バンセイバを避ける要因です。4歳 G1 勝てませんからね。2000メートル以上の、コバ G1 レースは、天皇賞春、秋、宝塚記念、ジャパンカップ、有馬記念の5レースしかないです。そして、天皇賞春以外のレースでは、アグリキャップが出走してきます。絶好調時のアグリキャップは、画面外に消えていきますからね。勝てないことも割とあるので、なるべく戦いたくはないです。ちなみにですが、理論上の最短は、全6戦で4歳凱旋門挑戦です。オークス、ダービー、宝塚記念を、前頭、中一周で制覇します。ただし、前頭でオークス、ダービーを取るのは、至難の業の上に。宝塚記念で、ほぼ確実に故障します。一応、挑戦はしてみましたが、私の腕では突破できませんでした。正直、タスさんの世界ですね。やるべきじゃないです。やったぜ。今回は調子のコントロール、うまくいきますかね。まあ、うまくいかなかったら終わりなんですけどね。タイム的に。調子を維持するのか、一旦落としてまた上げるのか。この判断が、とても難しいです。一歩間違えばローテ崩壊しますからね。今回は大丈夫そうですね。よかったよかった。それじゃあ、天皇賞に登録します。とても大事な一戦です。メンバー的には、大丈夫なはずです。あれ、騎手が、レース間違えたかな？これはうっかり。登録レースはちゃんと確認しないと。うん、今度は間違いない。って、騎手がいねえわらわら、織田部のやつ裏切りやがったわらわらわら。G1 馬の騎乗以来断るとは、一体どうなっとるんじゃ。熊田さんしかいませんね。織田部は公開帝王か。公開帝王だけに、公開させて嫌なんでもないです。全場ゲートイン。スタートしました。今回はやめときます。このレースの強敵は、ビアハヤヒデと、今回いるメジロマッコイーンです。アグリキャップほどではないですが、ハマれば強敵です。距離が伸びると強敵が減ります。確実に取るならこのレースです。長距離レースのメリットは、他にもあります。まず、馬群がばらけやすいです。前が詰まることがほとんどないです。また、有力馬が、案外途中で引っかかりやすいです。今回も、公開帝王が引っかかりましたね。ざまあ。そして、有力馬のほとんどが、スタミナに不安を残しています。その筆頭が、アグリキャップと公開帝王です。2000メートルまでなら、圧倒的なんですが、それを超えると、信頼度が明らかに落ちていきます。安定感なら、ビアハヤヒデとメジロマッコイーンだと思います。
味噌のブルボンとライフシャワーも十分強いですが、前者は3、4歳限定戦だけ、後者は能力が中途半端な感じです。まあ、有力馬も調子次第です。調子が悪ければ敵じゃないです。これだけのメリットがありますが、デメリットも一つだけあります。それは、レース時間です。エリザベス女王杯が約85秒に対して、このレースはなんと約113秒、28秒のロス。レースと考えると大きなロスです。ただ、安定を28秒で変えると思えば。ちなみにですが、水、木曜法で、調教した場合のロスタイムは、やったぜ。だいたい20秒くらいです。こっちの最適化が先ですね。あとは宝塚記念を勝つだけです。ずっとスルーしてきましたが、タイム49分49秒くらいまで、映像が断続的に乱れております。大変失礼しました。別モニターでプレイしていたので、途中まで全く気づきませんでした。調子が戻りませんね。あと2週なんですがね。春先の牝馬は、毛がありますからね。当てになりません。お。戻りましたね。危ない危ない。それでは、宝塚記念に出走します。騎手は引き続き、熊田先生じゃ。このレースでは、一つだけ非常に重要なことがあります。それは、騎乗指示です。忘れずに指示を出しておきましょう。今回は、先行、お指示しました。これが凱旋門賞でも引き継がれます。危険なのは出遅れた時です。追い込み、扱いになりますので。緊張のスタートです。オケ。さすが熊田先生じゃ。なんか逃げてるのが気になりますが、まあ大丈夫でしょう。今回は、メジロマッコインしか有力馬がいませんからね。しかし、こうやって見ると、最初の頃が嘘のようですね。デビュー戦で閉じ込められたり、4戦3回で遅れたりしてましたからね。よくここまで来れましたね。ここまでダメなのも珍しいですよ。うまくいってる時ほど致命的なミスをしやすく、ダメかなと思う時の方が完走しやすい。RTA に限らず、ゲームではよくあることですね。国内最終レースもあとはこの直前だけです。一瞬、詰まりかけましたが、突き抜けてくれました。あれ、なんか後退してますね。大丈夫かな？なんとか勝ちましたが、不安を残す勝ち方ですね。まあ、前哨戦ですし、勝てばよかろうなのじゃ。やったぜ。ついに、宝塚記念を制覇しました。あとは凱旋門賞を残すのみ。しかし、その前に最終関門が待ち受けています。それは、調子のコントロールです。動物相手のゲームですから、シビアなのもしょうがないですが。それにしたって、ねえ、限度ってもんがありますよ。一旦放牧して、調子をリセットします。その後に調子を上げる作戦です。上げすぎず、しかし上げなさすぎず、微妙なコントロールが必要です。9月1週目の打診を受けると、その後調教できなくなるので、馬体重にも気をつけねばなりません。なんかおかしいよなぁ。調教師さん、仕事してくださいよ。頼むよ。今回は、まずまずうまくいきました。理想としましては、3週目にケズや、4週目に順調のコメントをもらうのがいいでしょう。9月の1週目に調子を上げるのは、おすすめできません。調子が上がらないことがあります。
気をつけましょう。もう一本、上京してから遠征に出そうと思ったのですが、ボタン押し間違えました。馬体重大丈夫かな？軽いよりはいいですけどね。それでは、凱旋門賞に、行くぞー。ムトトが強敵です。花、頭差で連敗してます。よっしゃー、ついにやりました。凱旋門賞制覇です。長く苦しい戦いだった。ここでタイマーストップ。55分36秒16、1時間切り達成。この RK ではエンディングはないので、オープニングを流しながら反省会です。まずは、完走した感想ですが、99% 運ゲー、はっきりわかんだね。繁殖品場厳選、生産、調教、レース、どれをとっても運が必要です。ローテーションは運がいらないです。ここだけはちゃんとしましょう。次に改善点ですが、最初の金策部分ですかね。いつもの倍以上かかってます。一定時間でやり直すとか、まあ、これも運なんですけどね。金策プラス無駄な2レースをなくせば、あと10分くらい短縮できそうです。こんなところですかね。それでは、ダービースタリオン3凱旋門賞 RTA を終わります。ご視聴ありがとうございました。